こんにちは、トリカラチャンネルです。カブトエビちゃん、貫禄がありますね。学研のカブトエビ飼育、孵化発見から19日目となりました。推定で孵化からは3週間以上経過していそうです。健康状態はとても安定していますね。お掃除部隊レッドラムズホーン、緑のもみょもみょを順調に製造してます。そしてこちらは別のレッドラムズホーン、殻を除去しまして、カブトエビちゃんお肉ですよ。こっちこっち。ちょいね、殻むきレッドラムズホーンが大好物。ちょいね、最近は1日あたり2匹のレッドラムズを与えてます。朝と夜の2回ですね。ちょいね、クレソンの塊半分除去しました。見た目があれですが、重要そうな物体ですので、ここに鎮座させたままです。このレッドラムズホーンも、いずれは、繁殖頑張ってもらいます。お肉食べ放題の環境を維持するのです。というところで、今回はここまでです。ご視聴、ありがとうございました。真夏が終わらねえってばよ。It's way.